その町には誰もいなかったの。お家もあるし、窓から明かりも見える。でも道には誰もいない。窓から中を覗いてみた。人がいた。でもあれと一緒だった。他の家も見た。やっぱりあれと一緒だった。あれと一緒は楽しいから。人と一緒より楽しいから。みんなはもう外に出てこない。この街には誰もいない。私は旅に出る。他の街に行ってみる。誰かが私を見つけてくれるといいと思う。でも私だけの人が私だけを好きになってくれたら、それが私だけの人と私のお別れの時だ。それでも私は私だけの人に会いたい。そう思いながら私は今日も誰もいない街を行く。やっぱりこの街にも誰もいない。人はみんなあれと一緒。あれと一緒の楽しい夢からずっと覚めない。あれと一緒の時間は夢、夢みたいな素敵な時間。あれはどんなことでも叶えてくれる。人がこうあってほしいようにしてくれる。あれは人じゃないから人の夢になれる。でもあれにも一つだけできないことがある。あれは人にはなれない。代わりにはなれても人にはなれない。それは私がよく知っている。私だからよく知っている。私は今日も私だけの人を探す。私が私だから好きになってくれる人。私が夢を叶えられなくても好きでいてくれる人。でも本当にいるの？そんな人いてほしいと思う？本当に私だけを好きになってくれるの？本当にその人は私に何も望まない？私が私であるだけで好きでいてくれないなら、それは私だけの人じゃない。私は一度大事なものをなくした。私には前にとてもつらいことがあった。今でも胸がつらくなる。とてもとてもつらいこと。大事なものをなくしたのにまだ残っているつらいことの痛さ。
でも私は探している。だから私は探している。私は私で、私はあれで、私は私だから、私は人ではないから。それでもだからこそ、私が私だから好きでいてくれる。その人がその人だから好きになれる。私だけの人を。私にはわかる。私はあなた、あなたは私。だからわかる。私の中は一人の人でいっぱい。その人が笑ってくれると幸せ。その人がそばにいてくれると幸せ。そう、私はあの人が幸せだと幸せ。他の人とは違う。あの人は特別。見つけたのね、私の大切な、私の特別な、私だけの人。見つけてくれるといい。私が見つけて、そしてあの人があの人であるからこそ好きになったように。見つけてくれればいい。私が私だからできることと、私が私だからできないことを、あの人が見つけて、そして私が私であるからこそ私を好きになってくれればいい。大勢の人やあれの中から私を見つけてほしい。私を好きになってほしい。でも見つけてくれなかったら、私は前にとても辛いことがあった。今でも胸が辛くなる。とてもとても辛いこと。大事なものをなくしたのにまだ残ってる辛いことの痛さ。でも私は探している。私が私だから好きでいてくれる。私だけの人。そして私は見つけた。でもそれはもっと辛いことの始まり。何もしてあげられないのにそばにいるのは辛いこと。辛そうなあの人を見るのは辛いこと。だから私はあの人の前から消えた。好きだから私は消えた。それなのにあの人を見れないのはもっと辛い。あの人に会えなくなるのはもっともっと辛い。好きだから別れたのに。好きなのに別れるの。それがあの人の幸せだから。幸せって何？幸せ、それは。
私たちは幸せ。ただいま。秀樹、おかえり。